不動産屋さんの階段です。職場の上司のパワハラは本当に精神的に参りますよね。これは関東地方のある中小企業で起きた本当の話です。その会社の部署のトップは部長、次が副部長、その下に社員を束ねるマネージャーがいたそうです。そんなある日、副部長が定年で退職することになり、新しい副部長には河野さんという40代後半の女性が就任しました。そこまではよくある話ですが、その河野副部長、実はトップの部長の愛人で、その部長が彼女を副部長に推薦したということでした。こういうことは内密にしているはずですが、どうしてバレるのか、もう周知の事実だったということです。その河野副部長は一応仕事ができる女性ではあったそうですが、性格的に上に立つにはかなり問題のある人でした。とにかくわがままで、自分の思い通りにならないと社員やパートに当たり散らしたそうです。他人のミスは許さないが自分のミスは OK という、どの職場にも一人はいそうな上司でした。その上呆れるくらいのミーハーで、有名人のお客さんが来た時にそれをたまたま社員が河野副部長に教えなかったため、わざと教えないで会えないようにしたと因縁をつけるありさまでした。部長の愛人なことをいいことに、幼稚でヒステリックなパワハラが毎日のように起きていたということでした。そういうわけで、その女性は職場の雰囲気を一変させてしまいました。河野副部長のすぐ下にマネージャーの男性がいたのですが、その方を仮に時田さんとしておきますが、社員たちはマネージャーの時田さんに副部長のことを相談しに来たそうです。時田さんは社員たちの雰囲気を見て、これはまずい、何とかしなくてはと思ったそうです。一人のせいでみんなやる気を損ね、職場は暗くなり、ミスも増え、優秀な人が離れていく負の連鎖が始まると感じました。そこで時田さんはマネージャーである自分が河野副部長に忠告するしかないと思ったそうです。そして時田さんは河野氏に彼女のいろいろな問題点を指摘し、改善してほしい旨を伝えました。上手に諭したつもりでしたが、河野副部長の顔色がみるみる変わり、私は悪くないの一辺倒だったそうです。それでも時田さんは諦めずに何回か忠告をしました。でも副部長は自分の非を認めず、改善は全く見られませんでした。それからいくらも経たない頃でした。時田さんは急に前触れもなく、左胸が苦しくなったそうです。じりじりと締め付けられるような苦しさで、収まったかと思うとまた苦しくなるという繰り返しでした。それですぐに病院で検査をしてもらったのですが、肺にも心臓にもどこにも問題はなく、至って健康体だったそうです。時田さんは、おかしいな、ストレスで苦しく感じるだけなのかなと思いました。でもその後も胸の苦しさは収まらず、再度検査をしても結果は同じで、食事療法や整体、ハリキューなどあらゆることを試したそうです。でも回復することはなく、万策尽きてしまいました。そしてついに、あとは神頼みしかないと思ったそうです。そこで時田さんは、この手の厄払いで有名な神社でお祓いをしてもらうことにしました。そこは地元の大きな神社でしたが、平日でしたのであまり参拝客はいなかったそうです。時田さんがその神社の境内の入り口にちょうど入った時でした。突然見知らぬ50代ぐらいの男性がと声をかけてきました。時田さんは何だろうと振り向くと、その男性は続けて、失礼ですが、あなた体調大丈夫ですかと唐突に聞いてきたそうです。時田さんは思いもかけない質問にぎょっとしたのですが、すぐには何も答えられないでいました。確かに時田さんは体調が悪くて神社を訪れてはいますが、見た目で体調が悪そうには全く見えないはずでした。そこで、よくないんですが、検査してもどこも悪くないんです、とありのままを答えたそうです。するとその男性は真剣な面持ちで驚くことを言いました。
あなたの後ろに女性がいますよ。時田さんは心の中で、何を言っているんだと困惑しました。その男性は続けて、その女性はあなたにおぶさって、あなたの胸をナイフで刺していますよ。と言ってその刺されている場所を示したそうです。その女は背中におぶさって、肩口から前に腕を回して、正面から左胸を刺しているということのようでした。時田さんはその言葉に唖然として立ちすくんでいたそうです。この見知らぬ男性のぶしつけな言葉を不快に思うとともに恐怖を感じました。それは自分の体調が悪いのはその女がナイフで胸を刺しているからだと思ったからでした。その男性はそれ以上のことは何も言わず、そのまま神社の外に消えていったそうです。時田さんはすぐその場であの男性が示した左胸の箇所を服の中から覗いてみたそうです。するとそこにはいつの間にか赤いあざができていました。それはナイフの刺し傷くらいの大きさのあざでした。言われるまで全く気がつかず、あざができるような思い当たる節もありませんでした。時田さんはじわっと冷や汗が出てくるのを感じたそうです。これはもう直ちにその筋の人に相談しなくてはならないと思いました。そこで時田さんは知り合いのつてをたどって力のある霊能者にお祓いをしてもらうことになりました。その霊能者も時田さんを見るなり、あなたには生き霊が取り付いていますと言ったそうです。そして心当たりはないかと聞かれて、時田さんはすぐあの河野副部長を思い浮かべました。他人に恨まれるようなことをした覚えは全くない時田さんでしたが、唯一あの副部長だけは自分を逆恨みしていると思ったので、そのいきさつをすべて話したそうです。すると霊能者は、多分その女性の恨みを買ったため、あなたに生き霊を飛ばしているのだろうと言っていました。そしてその女性は悪霊を背負っている人です。というのでした。そこで時田さんはその場で直ちにその生き霊を払ってもらったそうです。ただ生き霊を払った段階で、その本体に恨みの念は戻っていくと聞いていますので、その後河野副部長がどうなったかは分かりません。私が聞いたのは、後に時田さんの体調は嘘のように回復していったということだけでした。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。